はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。今回は、氷結の、キリン氷結、サマーシトラス夏限定ということで、もうすでに冬なんですよね。飲むのをずっと忘れてまして、で賞味期限が2018年の5月なんで大丈夫です。果汁が 1% でアルコール度数 5%、ビタミン C 入りと書いてあります。原材料が果汁かっこグレープフルーツとレモンとすだちと、これなんて読むの、予感か、ひまわりの夏って書いて、これなんだっけ、これ予感かな、とウォッカと糖類と酸味料と香料とビタミン C、この1本から夏が始まる。4種の柑橘のストレート果汁をブレンドしたキュッと甘酸っぱくみずみずしい氷結。もう冬なんだよな。てかひまわりってどう書くんだっけ、これってひまわり、イオカンって読むんだっけな、ちょっとググってみようか。ひまわりとイオカンって似たようなやつだったっけ、ひまわり、あそうですね、これひまわりって読むんだ。あごめん、普通に全然知らなかった。むく日、向こう日、これなんて読むの、これしおり、読めねえな。ひまわりってこう書くんだ、知らなかった、普通に知らなかった。こっちあれですね、イオカンは多分あれだな、イオカンは逆ですね、イオカン、あイオカンじゃねえな、これなんて読むんだ、イオカンじゃねえわ、これなんて読むんだ、日向かい夏って書いてる、これなんて読む、日向こう、向く、夏、これなんて読むんだ、日向夏、そのままじゃねえか、死ねえよ、日向夏、ややこしいな、日本語ややこしいんだよ、マジで。日向夏。どうしてお前、日に向かう夏って書いて日向夏って読むんだよ。わかるか、こんなもん。乾杯。あ、うめえ。これは酸っぱくて美味しい。ヒューガナツだって、これで俺ひまわりだと思ってた、俺ずっとヒューガナツのことひまわりって呼んでたかもしんない、マジで。昔からこれヒューガナツをひまわりって呼んでた気がする、マジで。あうめえこれ、うめえこれ、普通にうまい。なんだろう、このさっぱりとしたうまさと香りと、うんま、これわあすっげえうめえ、これもう完全に終わってるけど、夏限定だからこれ超うめえぞ。日向夏はみかんか、みかん族の常緑低木の柑橘類、果実を食用とする。俺これ食ったことないな、日向夏なんて見たこともないわ。まあ、簡単に言うとこれなんだろうね、グレープフルーツみたいなやつ、これうまいのか、食ったことないですね。宮城県産日向夏ってそもそも九州とかにしかねえんじゃねえの、原産地は宮崎県で、偶然発見したと。じゃあ
ね、売ってねえわけだ。え、どちらかというとグレープフルーツやレモンの味に近いだって。俺多分人生で一回も食ったことねえよ、ヒューガーナッツ。だってスーパーに売ってねえもん。新潟とかさ、東京じゃ絶対売ってないよ、これ。うんま、これ。これ、うんめえ、なんか。酸っぱさの上に甘酸っぱくて、うまいな、これ。これは美味しい。久々のあの当たり商品。前しか特に言うことはねえな。キリンのなんか美味しいのねえかな。ビール、ハートランドだな。キリンはやっぱ一番うめえのハートランドだわ。ああそうそう、なんか新しいの見つけたんですよね、キリンのね。なんかスーパーに置いてあったんだけど、なんか謎のね、外国のビール、ブロークリン、なこれなんて読むの、これ読めねえんだけど、ブロークリンラガーってやつ。あ、ブルックリン、ブルックリンラガーだって。飲んだことないんだけど、売ってた。あの、買ってなかった、買わなかったけど、あ、高えなと思って、300円ぐらいしたから、高えなと思って買わなかったんだけど、今度買ってみるか。なんかね、うん。2017年6月20日発売って書いてあるね。なんかキリンが取り扱い始めたんですよね、これ。ブルックリンラガーってやつ。これちょっとググってみましょうか。ラガーブルックリンラガー瓶を、キリンビール社が全国で発売だって。2017年6月20日より、これ瓶ですね、 330cc のやつで発売って書いてありますね。でね、缶のやつもあるみたいですね。うん。俺が見たの缶ですね。瓶のやつじゃ見てない。これ今度買ってみようかな、瓶のやつね。うまいのかな。値段がすっげえ高いんだけど。何これ ?1 本400円もするんだけど、高っ。アマゾンだと1本400円もする。1ケースで9430円もする。化け物かよ。
こんなの飲むやつあれだわ、スネ夫ぐらいだわ。こんな400円1本400円だったら絶対買わねえぞ。瓶のやつの方がうまいってカスタマーレビューで書いてあるな。瓶のものとは味が別物になっててがっかりしました。だって海外に出ないと本物のブルックリンラガーを味わえなくなってると思うとキリンは いらないことしたと思います。この商品はブルックリンラガーのデザインが入った別物のビールです。今まで流通していた瓶のブルックリンラガーの味が好きだった方は間違いなくがっかりしました。なるほど、じゃあ瓶のやつ買った方がいいんだな。このラベル見たことねえな。昨日じゃない、最近本当に初めて見たね。イトーヨーカドー行ったんですよ。イトーヨーカドーだったっけ、あれ。ああ、イトーヨーカドーだったかな。うん。に売ってたんですよ。なんか瓶のやつの方がうまいって書いてありますね。瓶と缶でそんなに味が違うのかって思いますけど、まあでもあれでしょうね。俺はそれわかるわ。ギネスビールの缶の方がうまいっていうのと同じでしょ。ギネスビールのあの瓶のやつと缶のやつは明らかに味が違って、全然瓶の方がまずいっていう。おそらくその類でしょうな。まあいいや、今度なんだ、伊藤洋華堂、佐藤ここの華堂行ったら買ってくるわ。クレヨンしんちゃんに出てきた佐藤ここの華堂とか言う、あれ面白かったな。コク、甘み、まあ甘みは普通かちょい上ぐらいか。香りもいいですね。これは五つ星だな。これはうまい。これは別格のうまさ。2455です。ご視聴ありがとうございました。